ッチ。よし、もう一丁いくぞ。親子でキャッチボールか。三浦くんもさ、よくやってたよね、お父さんと。まあ昔はな。父さん、俺絶対レギュラーになる。よし、父さん絶対に応援に行くからな。絶対だよ、約束だからね。キャッチボールだけじゃない、よく試合も見に来てくれたんだ。でも言わなきゃわかんないよ。言ったってどうにもならないから。イライラするよ。あの子の心の花、元気なかったです。三浦くん。サソリーナに続き、またしてもプリキュアに遅れを取るとは。どういうことだ、雲邪気。この前のはほんの小手調べじゃ。次は必ず。それは言い訳かい？ライト。まったく君はむさ苦しい上に見苦しいね、雲邪気。やっかましいわコブラージャ。お前の出番はないぜ。引っ込んどけ。どうでしょう、僕ならもっとうまくやってみせますが。ならば行けコブラージャ、プリキュアを倒せ。お任せください。学校はお休みじゃ。三浦ラーメン2号店の記念すべき開店日にのんびり寝てる場合じゃないっしょ。開店は11時からじゃ。並んで待って一番に食べるの。おや、アキラ、今から練習？うん。ちょうどよかった。ちょっと来なさい。おう、今ちょうどいっぱい目ができるところなのよ。この2号店がうまくいったら次は3号店ね。三浦ラーメンをいろんな人に食べてもらいたいっていうお父さんの夢、頑張って叶えなきゃね。ああ。どうした？冷めちまうぞ。食べたくない。どうしたの？調子悪いの？お父さんのラーメンは栄養たっぷりだから食べると元気出るわよ。いらないって言ってるだろう。